くさん人がいるぜ。よーみんな、こんにちは。お前たち最高だぜ。おー、ちょっと待ってくれ。俺たちウミガメの挨拶よく知らないやつを前のこっちに見つけたぞ。3列目の一番端にいる黒い甲羅の大人の君だぜ。いやー、こんにちは。こんにちは。おー、名前なんて言うんだい。タケルです。タケルです。タケル、渋い名前だな。よし、じゃあタケル、俺が最高だぜって言ったら君は両方のヒレを高く上げてうおーって元気よく言うんだ。タケル、ニヤニヤしてる場合じゃないぞ。準備はいいか。タケル、最高だぜ。みんな拍手してくれ。やるじゃないか、タケル。予想以上に楽しそうだったぜ。よし、じゃあ今度はどうしようかな。よし、じゃあ今度も前のこっちに行ってみよう。一番前の通路から2番目と派手な階層に覆われた君だぜ。こんにちは。野村美希です。急に名前言ってくれてありがとうな。野村美希、こんにちは。こんにちは。野村美希、どこから来たの？東京。東京、すげー。知らないけど。まあ、じゃあさ、その東京ってところから誰と一緒に来たんだい？ママ。あ、ママと来た。え、隣は一緒に来てないの？来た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 。あ、なんだ、隣忘れちゃダメじゃないか。野村美希、隣は妹？そう。ああ、そうなんだ。妹、こんにちは。こんにちは。妹、名前は？野村空です。野村空、合ってる？え、違う。違う。野村空です。うん、もう一回。野村空です。野村視野。違う。違う。耳に水が入ってるみたい。じゃあ野村美希、ちょっと教えて。野村何と何？野村野村すは最初からそう思ってたぜ。じゃあこっちにいるのはママでやってるから、ママこんにちは。こんにちは。ママの名前は？野村美優です。野村美優、素敵な名前じゃないか。な、野村美優はさ、野村美希や野村すはからいろんな質問された経験ってある？あります。そうか、うちの息子のスクワットもそうなんだぜ。野村美優、俺たち親同士バッチリ気持ちが通じ合ったな。いや、野村美優、話ができて嬉しかった。野村美希に野村スワもありがとな。いや、実はさっきもスクワートにいろいろ聞かれたんだね。パパ、人間はなんであんなに僕たちと違うのって。で、俺はこう答えた。わかんねえ。だからみんな、今日はさ、人間のことについて俺にいろいろと教えてくれないか。教えてくれるなら元気よくはーいって言ってくれ。せーの、はーい。お前たち最高だぜ。もうタケル、その調子だぜ。よし、じゃあスクワットから最初の質問だね。パパ、人間って泳げるのって聞かれたんだ。よし、じゃあこの中で泳げるやつはヒレを上げてくれ。泳ぐの好きなやつヒレ上げて。おお、あんまりいないんだな。よし、じゃあガイドさん、後ろの真ん中行ってみようかな。こっちの通路側にいる人と話をしてみよう。こんにちは。こんにちは。お、名前なんていうの？アイリ、合ってる？はい。アイリはさ、早く泳ぐのが好き、それともゆっくり泳ぐのが好き？ゆっくりが好きです。ゆっくりいいよな。俺も大好きなんだ、こうやってさ。あー、アイリでーす。ゆっくり大好き、アイリでーす。タッタタタタタ、タケルでーす。ごめんごめん、タケル今全然関係なかったな。
あでもね、アイリー、俺早く泳ぐのも大好きなんだ。よし、じゃあガイドさん、その辺ざっと泳いでくるから、みんなと一緒にタイムを測っといて。頼んだぜ。分かったよ、クラッシュ。じゃあみんなで一緒に数えるよ。せーの、ただいま。軽く行ってきちゃった、東京の野村美キッチ。よし、じゃあ今度はみんなの番だ。俺に質問があるやつはひれを上げてくれ。何でも答えるぜ、遠慮しないでひれを上げてくれ。おし、じゃあガイドさん、今早かったやつがいる、こっちの2列目だな。白い甲羅、頭に黒い貝殻の人と話してみよう。こんにちは。こんにちは。お、名前なんて言うたい？ともやです。ともや、質問なんだ。隣にいる人と結婚して、うん、つがいになってもう4年近くになるんですけど、一回も名前呼ばれたことがありません。どうしたらいいでしょうか？名前を呼ばれたことがない。はい。じゃあ隣とも話してみよう。こんにちは。こんにちは。君の名前なんて言うんだい？かりんです。かりん、かりん、なんで名前で呼ばないの？呼ばなくても大丈夫かなと思って。あ、ともや、そういうことらしいよ。まあ、必要な時はな、呼ばなきゃいけないかもしれないけど、まあ別にねえねえとかなあなあとかでも、まあ俺はいいと思うんだよな。まあ、だからともやもぜひ俺のことをねえねえって呼んでみて。ねえねえ。なんだい。まあ、大丈夫、全然成立するもんな。まあだからさ、ともやそんなに気にせず、まあかりんと仲良くやってくれよな。みんなともやとかりんに拍手してくれ。お前たち最高だぜ。よし、じゃあ次の質問があるやつひれ上げて。後ろでもいいぞ、遠慮すんなよ。おし、ガイドさん、後ろ行ってみよう。こっちのね、通路側の人がひれ上げてくれた。こんにちは。こんにちは。お、名前なんて言うんだい？夏希とルイです。夏希とルイ、あ、ウイ、ウイ、夏希、質問なんだ。この子が暴れるんですけど、どうしたらいいでしょうか？ほっときゃいいと思うよ。もう暴れるだけ暴れたら、あと疲れて寝るだけだから。もういいんだよ、暴れたいときはさ、暴れさせておいておけばさ、いいと思うよ。まあそれでさ、そうだな、ウイはまだ小さいけど、小さいなりにストレスを抱えてると思うんだよ。あれがやりたい、これがやりたいとかさ、そういうのたくさんあると思って、それができない時に暴れ回ると思うんだよな。まあ、だからさ、そうやってストレスを発散させながら寝ちまうわけだから、まあ子供は暴れるぐらいがちょうどいいと思うよ。だから夏希、気にせず、まあ、暴れさせてやってくれよな。あ、いい返事だ、ありがとな。お前たち最高だぜ。よし、じゃあ次の質問があるやつひれ上げて。なんでも答えるぜ。オッケーオッケー、じゃあね、野村美希ともう一回話してあげよう。質問なんだ。どこで暮らしているの？ここ。ああ、俺たち海が海はね、暖かい海が大好きなんだ。暖かい海目指してどんどん泳いでいく。なんでかっていうと、そこにはここに生えてる海藻見えるかい？この海藻、俺たちの大好きな海藻が生えてるからな。あ、そうだな、野村美希、この海藻よく見て、じっくり見て、これ緑色だろ。向こうに生えてる海藻も緑、俺の大好きな海藻は緑。じゃあ野村美希、俺の好きな色なんだ？ピンクと紫。それは野村美希の好きな色だよな。もう一回言うからよく聞いてくれ。俺はここに生えている海藻が大好き。この海藻よく見て、これ緑色、緑色、緑。俺の大好きな海藻は緑。じゃあ俺の好きな色なんだ？緑。黒。そうなんだ、緑が一番大好きだぜ。素直に答えてくれてありがとな。お前たち最高だぜ。ねえ、置いてかないでよ。お、あれはドリーとデスティニーじゃないか。よし、じゃあみんなでドリー、デスティニーって呼んでみよう。せーの、ドリー、デスティニー。わーわー、あら、こんにちは。ハロー、みんな。よ、今みんなから人間の世界のこといろいろ聞いてたんだ。あ、そうだ、ドリー、みんなにクジラを教えてやってくれないか？お、デスティニー。
てくればよかった。いるけど。わあ、いつから？じゃあみんな私の後に行ってね。グジラソーハロー。みんなで真似して行ってみよう。せーの、グジラソーハロー。お前たちやる。みんなすごい、とってもうまかったわよ。マッコウクジラ弁も聞こえたわ。かなり上級よ。ちょっと待って、これなんか変な音が聞こえる。うわぁ、ほんとにクジラを呼んじゃった。ほんとにクジラを呼んじゃった。おーい、ドリー、こっちだ、急げー。ドリー、早く逃げて。わぁ、ドリー、大丈夫？ドリー、どうすればいい？クジラさんにどうやって行け。みんな、クジラさん。最高だぜ。開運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 。パパパパ、開運に乗ってサーフィンしようよ。わかったわかった。さあ家族が呼んでる。今日はみんなと会えてすげえ楽しかった。お前たち最高だぜ。それ